彩さん調子に乗っちゃいましたが恥ずかしいですって。彩さんの島も素敵よ。にゃこさんかわいいってピンクってめっちゃかわいいから、まあむっちゃかわいいよ。見たことあるし、むっちゃかわいいよ。かわいいって本当にかわいいのよ。あやさんの島むっちゃかわいい。素敵。海岸も超素敵。かわいらしい島ですねって、もう本当にかわいいよ。むちゃむちゃかわいい。かわいいってね、むっちゃかわいいね。あやさんの島素敵。こんだけ統一されてるのもすごいよね。プール、緑とピンクの花のコントラストが素敵ってね。かわいいって、島目も島もかわいいって、むっちゃかわいい。海岸かわいいな、ほんとに。海岸大好き、すぐ海岸行きたがるから。とにかく海岸。また帰りそうですって。素敵。色統一してんの、ほんとかわいいよね。かわいい。うまー。今のばあちゃんコメントしちゃってごめんなさいって、かわいい島ですねって。赤ずれさんかわいいってよくばあちゃんがってくれたの、ありがとう。赤ずれさんのばあちゃんありがとう。かわいい。コメントしちゃってごめんなさいって、全然大丈夫だよ。してくれて嬉しいよ、ありがとう。これは娘に見せてあげたいって。素敵。これどうやって降りてるの？あ、橋あるんだ。はしごがあるんだね、広いやつ。めっめっちゃ綺麗。めっちゃ素敵。いや、もうめっちゃ綺麗だね。見るとさ、みんなの島を見て思ったのは、やっぱりうちもあれなのかな、サブ住民をグった方がいいのかなちょっと思い始めてる。もう家置く場所ないけどね。意外とみんな作ってるじゃん。
かわいい。クマかわいすぎる。収納も楽になりますよねって、サブ住民ってね、収納ちょっと楽になるし、ちょっと考えようかなって。収納要因ちょっと欲しいな。じゃあまだまだピンクが足りなかったって。あやさんの島はピンクって感じだもんね、本当にめっちゃピンクって感じ。でもめっちゃ可愛い。素敵。テーブ書いてから下振りしてるのかな。どうなんだろうね。テーブは書いてないんじゃない。作っていったらこんな感じになってきたみたいな。いやでも書いてらっしゃる方もいるんかな。行き当たりばったりです。俺もそうだな。さおちゃんこんにちは。来ていただいてありがとうございます。くれしてってください。更新したらめっちゃ可愛いんじゃないの。だって木もあのピンクになるでしょ。そうなるとなんかすごいよね。圧巻だな多分。今見てるのが木が緑や、まあ緑でも全然生えてるけど、どこを見ても可愛いがいっぱいっていう。いや本当に白とピンクが映え映えって、映え映えって。あやさんそうなんですかって、今度時間操作してみよう。いやどうだろう。俺はちょっと思ったから言ってみただけやけど、今の方がいい可能性はあるから何も言えん。あんまり強くは言えない。なんとなくと思った感じかな。だって春にしたら桜の木になるでしょ。桜の木になったら木がピンクになるな。だからありそうかなと思って。言ったっけ、ちょっと迷子。この辺は行ってるね。こっち側も行ったし、ほぼ回ったかな、これで。
あやさん、桜いいですねって。そう、桜良さそうかなと思って。桜咲いてるのも見てみたいかも。そう、あと桜の花びら舞ってるでしょ。だから春がいいかなと思ったんよ。季節って大事ね。ね。私も桜散ってるのも、見てみたいって、見たいってね。終わりかな？あやさん、家の中どうする？昨日なんかコメントくれてたやつやと、なんかあんまりできてないって書いてあったから、ここで終わっとく？オッケーです。じゃあここまでだね。あやさんありがとう。